かちょいちょい骨折するっちゃねっていう方は、この骨質ですねが原因で起こる骨折です。で、この骨質が悪くなる原因は2つです。1つがホモシステイン。このホモシステインというのはアミノ酸が分解される過程でできるものなんですけども、これは先ほど言った動脈硬化とか脳卒中とかこういうものの原因になります。これは悪さする活性酸素、体が出す活性酸素が発生して、この端の部分を錆びさせるんですね。で、もう一つが最終糖化反応生成物、糖化タンパク質。要するに糖が高くてできる錆ですね。普通の骨と、これが錆びた骨ということです。で、分かりやすい普段のものであれば、焼く前の食パンと焼いた後の食パン。焼く前の食パンは真ん中がこうプツンと押しても弾力があるけん戻ってきますね。で、錆びてしまったものは焼いたもの、押したらそのままパリッ、表面がパリッと破けてしまう。骨でも同じことができているということですね。じゃあその骨質を良くするためには、今先ほど言ったホモシステインという物質と糖で作られるタンパク質、これを外に捨ててやる。これが一つの、対策です。で、排泄には肝臓と腎臓、こちらが、内臓を元気にすることっていうのが大切です。弱っとったら排泄できんけんですね。で、もう一つが、そもそもこの糖が高いけんが出てきたやつなので、糖尿病にならない体づくり、これをしましょう。あと食事でいうとですね、ビタミン B6、ビタミン B12、あと葉酸、この3つはですね、こちらのホモシステインを分解するホルモン、ビタミンですから、この3つを取りましょうということです。で、このビタミンですね、まずはビタミン B6。これはタンパク質を作るビタミンです。もともとは皮膚に大事なビタミンとしてですね、発見されたビタミン B6 です。これもちょっと言葉が出てしまいますけど、ビタミンですね。で、このビタミン B6 はですね、先ほどホモシステインの分解に関わると言いましたけど、これのビタミン B12 の吸収をサポートしてくれるビタミンでもあります。で、ここに書いてあるような、レバー、鶏のささみ、あと鮭なんかですね、あとくるみ、あとバナナなんかにですね、多く含まれています。で、脳を支える同血ビタミンとしてビタミン B12、これはもしかしたら整形とか耳鼻科とかに行かれた方で病院の薬もらったことあるかもしれません。メチコバールとかメコバラミンとかいう名前で病院からもらったかもしれないですね。薬自体は白いんですけど、赤いシートに入っているような薬ですね。で、これは動物性の食品に多く含まれますので、ベジタリアンの方とか、あと乳製品とか取らないビーガンとかいう方に関してはですね、必須のビタミンになります。で、このビタミン B12 はですね、耳鼻科というとめまいとか、あと難聴とか、そういうので使われます。中枢神経、あと
しびれるという方はこの末梢神経のダメージこれを回復するためのビタミンで、お肉類金目鯛ですけど、金目鯛は食べんでよかった魚あと牛乳、卵、あと発酵食品ですね、こういうのに多く含まれます。あと次に葉酸ですね。で葉酸っていうのは、胎児の発育とかがんを防ぐビタミンですね、造血ビタミンとして知られています。で葉酸というのはですね、体のタンパク質を作る元ですね、 DNA の合成、あと細胞分裂に必要な、ビタミンです。でがんとかであればですね、大体1日で3000個とか必ず作られてるんです、全員ですね。でそれがですね、あんた違う、これとは違うもんやなって言ってまた工場に戻されて分解されるんですね、通常であれば。でそれが何回か繰り返して知らんうちに見つけきらんで素通りしてしまって作られていくのががん細胞で、この葉酸というのはですね、例えば1日3000個間違いを犯すのを半分にしましょう。この半分にできるビタミンが葉酸。3000個をミスするのを1500個にしましょうというのに使うビタミンですね。ミスを減らしてくれるビタミンで、これには例えば抹茶、あと玉露とかそういうものであるとか、焼きのり、あとエンドウ豆とかブロッコリーとか、あとほうれん草、こういうのに含まれています。なので栄養バランスをしっかりとってもらうということですね。ビタミンもミネラルも大事。もうすぐ終わりです。まとめです。今日のまとめはですね、まず骨っていうのは骨密度だけではありません。もちろん骨密度は大事なものなんですけども、骨密度と骨質、この2つで、骨を強くするのは、生活習慣。先ほど骨質で問題になってくるのが糖尿病というお話とかですね。運動は、骨の代謝、骨を壊したり作ったりする、その作業員をどんどん増やしてですね、きれいな骨を作っていくのも大切ですよというお話しました。で、食事に関してはビタミンもミネラルもしっかりとっていかんといかんよという話しました。生活習慣の改善というのが大事です。あと骨密度ですね。こちらは、カルシウムと結局バランスを取るマグネシウム、ミネラルとビタミンのバランス、これが大事です。で、ミネラルを含む栄養素の吸収ですね。こちらは胃で吸収しやすい形にして腸で吸収してあげるっていうところで、胃腸が大事ですよというお話をしました。あとカルシウムの吸収に関わるビタミン、これビタミン D ですね。でこのビタミン D を活性化しないとカルシウムの吸収は良くなりません。なのでカルシウムの吸収には腎が大事ですよ。なのでバランスの良い食事、それと運動、そしてもちろんビタミンを取ることも大事ですけども、胃腸であるとか腎臓であるとか内臓を強化することが骨元気の近道となります。例えばですね、うちでは、漢方薬とか健康食品でもお助けができます。例えばうちにある良品シリーズですね。こちらは内臓を強くする、健康食品、医薬品ですね。内臓を強くする医薬品になっております。あとボーネナとかであれば、カルシウム
でこれに入っとるカルシウムっていうのが自然のカルシウムなので、カルシウムだけじゃなくてマグネシウムとかリンとか骨に大事な栄養素がこちら全部入っています。あとビタミン C ですね。骨質を良くするためには、ビタミン C 言ってなかったんですけど、コラーゲンとビタミン C、こちらが大事です。あと腸の、免疫力、腸の環境を整えて強くする。こちら乳酸菌成分ですね。あとミネラルですねをしっかり取れる、牡蠣から取っている渡辺オイスターという製品で、こちらはカルシウムとかだけじゃなくて亜鉛とか鉄とか不足しやすいミネラル分っていうのを、大体の牡蠣肉エキスって牡蠣肉なので肉も入ってるんですけど、この肉の部分を贅沢にもう捨てちゃってエキスだけで、取ってる、ものになっております。こういうのでお助けもできますよということです。で、一人で悩まないで、いつでもうちではですね、いつでも相談を受けてます。午前中でも午後でも。なので、例えばお薬手帳を持ってきてもらうとか、あと病院の検査表を持ってきてもらうとか、あと例えば処方箋とかは持ってきてもらうと、うちではずっと記録をしていってますので、その処方箋とか、どこの処方箋でも受けれるというですね、処方箋を持ってきてもらうと、効率よくお話ができますので、ぜひうちを使って、骨を強くしていただけたらと思います。はい、ご清聴ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。すみません。できたらそちらにアンケート書いておいてますので、感想とあとどういうセミナーが聞きたいかねっていうところで書いていただくと助かります。今のところ毎月セミナーをしておりますので。